まで。噂通り奇妙な技を使うようじゃのう。踊れら。お前らの相手をしとる場合じゃないんじゃ。次こそ麦わら。そこをどけ。ふざけんなよ、てめえ。まあ、船長が船長。それも仕方ねえか。また一人になろうとしてるお前は、ほっとけねえだろ。わしに言わせりゃ、たかが雑魚の海賊ども相手に睨みを聞かしたくらいで、英雄気取りとは笑わせる。違っているのは僕じゃない。違っているのはこの世界だ。断じて取り消すつもりはない。そりゃそうじゃろうが。分かってたはずなのに、お前はどうして逃げないんだよ。海軍のわしが言うのもなんじゃが、まさしく海賊王の名に恥じぬ男だった。まだ意識あんのか。
やっぱ強えよお前。お前はただの火、わしは火を焼き尽くすマグマじゃ。わしと貴様の能力は完全に上下関係にある。本当にすげえ、あんな奴がいるなんて。思えば悲しい男じゃのう。それを守るために死ぬ。俺のフルブリングが。あかんかい。作法か、たくさんいそうだな。ノッキングされたやつ。ゴミ山の大将にあつらい向きじゃろうが。お前のことはいつだって大切に思っていた。実に空虚な人生じゃありゃせんか。お前らの相手をしちょる場合じゃないんじゃ。よー、俺見聞色まだまだだな。俺暴れるから勝手に決めろ。ヒーローは肉を人に分け与えるやつのことだ。
なんてことだ、いかん大変なことに、絶対にまずい究極の生命とは、あらゆる生物の全ての能力を身につけ、全ての生命を兼ねる。そして美しい、なんという輝き、今まで見た何よりも素晴らしい。あの太陽をついに克服したぞやつは無敵になった。弱点はもうない。おそらく波紋もやつには効かない。不老不死、不死身、誰も倒せない。完全なる生物、アルティメットシングカーズの誕生だ。